ベイちゃんには目標がある。日本一、日本一、日本一。チャンネル登録10万人いかなかったら僕が責任持ってやめます。延長戦の末9対6勝利ました。まあ、次の対戦相手今後ろでやっています、ゴリラクリニックの東京ユニコーンさんの、まあ、勝ったところの試合やらかしたんで、ここで打たないとマジでもうやばいと思って打席立ちましたね。と今日ちょっとカットボール、新球種をちょっと投げてたんですけど、一球だったんで振り返るところもないんですけど、どっちかというとその前の方が長いですよ。マウンドに監督来たときは何言われたんですか？おそらく次の試合で、試合展開によってはイエローカードを切る可能性もある試合だと思ってるんで。OK、じゃあお疲れした。はい、なんか今年ここやりたいとこあるの？まあ、ピッチャーはちょっと断念しようかなやっぱりって思って、うん、なんとなくだけど俺の中でもそうなんだろうなと思って、はい、まあ、今回なんだけど、普通にまあ、俺ら3人が同級生ではあるから、いろいろ多分各々ね思ってることもあるだろうし、まあ、そういったところで本音でちょっと俺らだけでも話せたらなっていうところでちょっと呼んだんだけど、まあ、最近のまあテッタは、まあ、やっぱね、まあ、鍋も含めてなんだけど、自分がやりたい姿っていうのを、まあ、今年は視聴者さんにね見せるってところではあると思うから、ただやっぱり今のテッタを見てると、まあ、今肩も痛いし、ピッチャーできなかったら野手で行こうかなとか、やっぱ今エースさんっていう絶対的なエースがいる中で、やっぱ出場機会は少ないし、そうなってくるとやっぱり野手で挑戦したい気持ちは絶対あるの分かってるし、しかも今俺もショートやってるからさ、その中でまあ今日の試合でもあったけど、やっぱサードの前の打球とかをさせるのはやっぱテッタ、キノピーさんあたりしかいないなっていうのは自分も守ってて感じるから、それはもちろんいいことなんだけど、ただ俺も打ててないし、ただテッタも打ててないとは思うんだけど、けどただそれを今打ってないって、今打ててないから結局1イニングだったらピッチャーできますとか、まあそういったところに言い訳に逃げるっていうのは、やっぱ俺ら同級生で若い選手からこう盛り上げていこうっていうチームにはその発言は必要ないかなって、まああえて厳しく言うと、やっぱ俺朝日さんみたいにさ優しくみんなに慕われることってできないし、まあ目指せないなっていうのは分かってるから、ただ本当にねテッタの場合はいいポテンシャルもすごいあるし、これから期待されてるからこそ自分ができたやつをやると か、 なんか自分は今できてないからじゃあ違うところに逃げるっていうのは、これから日本一に向けて最後にねスターティングメンバーでテッタの名前がもちろんあるっていうのを今想像はもちろんできないし、ただそのテッタが変われば間違いなくスターティングメンバーにテッタの名前が上位打線で入るっていうのはもちろんポテンシャル多分ベイちゃん全員分かってるから、だからそこが俺の本音で今日呼んだんだけど、まあ、テッタの中でこの、まあ、新シーズン始まってどんな感じ？聞くところによると今日なんか登板があるかもみたいな。ああ言われましたね。まあ、西垣が言った通り、まあ、結果も残してなくて、まあ、ピッチャーに逃げたっていう感じで言われたけど、まあ、
緊急当番あるかもよみたいな感じで、まあ、上の方からそう声がかかってたっていうので、まあできるなら、まあ、まあ出れるならどこでもいいなっていう感じで、まあ、ピッチャーやんないっていう話はしてたけど、はいはいはい、まあ、緊急当番とか、まあ、今日はそれこそエータも休みだったし、うん、まあ、投げる人がいないなら、まあ、投げないとなっていう気持ちもあったから、まあ、野手を捨てたみたいな感じになってるけど、まあ、それはちょっと知らなかったからあれなんだけどさ、まあ、ただすごい野手でもいいもの持ってるのは間違いなくてさ、守れるし走れるしで、多分高校時代も4番打ってたからやっぱ長打も打てると思うし、だから、ね、そこに対してやっぱ今肩が痛くて投げれないのを、まあ、鍋も痛いながら試行錯誤してるけど、テッタの場合は、まあ、野手の時はさそんなにかばって投げてるイメージもないから、だったらね、変な話ピッチャーが難しいのであれば、それは自分のできることっていっぱいあると思う、うん、俺ら結局最後のさ日本一取った時も正直3人何もしてないなって思ってるから、俺もずっと1年間出てたけど、まあ、ちょこちょこっと打ったりとかそんな守ったりとかはあっても、なんか自分のおかげで勝った試合って本当にもうねほとんどないし、だから今年はね俺ら若いチームにはなってくるとは思うから、だから俺ら3人が最後はね優勝の立役者になれるようにっていう思いはあったから、だから、まあ頑張っていこうっていう話ではあるんだけど、鍋とかは全然なんか鍋の中で今年は違うポジションやりたいって思ってんだろうな、ちょっとなんとも思ってる、はい、今年はどこやりたい、セカンドとか内野手をちょっとやろうかな、いや最近、まあ、試合とか、まあ、出させてもらってるけど、それこそ前のなんか動画で上がってたけど、テッタの元気がないなっていう感じも俺は結構思っちゃってて、 それは実際どう思ってんの、テッタは。まあ、野手転向してから結果残せなくなって、うん、でまあ戦力外っていうのもあるじゃん、うん、野手転向して結果残んなくて、あ残せなくて戦力外になるのはまあ仕方ない、まあ、自分の中でもそこはもういいと思ってるから、うん、っていうのもあって、ピッチャーの時は、まあ、ピッチャーの枚数とかも少なかったっていうのもあって、うん、まあ、そこまでその戦力外っていうのは頭になかったんだけど、まあ、今野手だけで行くって言って、うん、で今の結果だと、まあ、戦力外になるなっていうのもなんか目に見え始めてからちょっと下がり始めたかなっていうのはあるかな。もともと俺3軍で入って、うんうん、でそれこそテッタとかが戦力外どうかみたいなインタビューの時に、まあ、俺が唯一本当に試合出れてない時期で、うん、参加もできてなかったし、うん、試合出てもエラーするし、なんか打てないしみたいな感じでずっと一時期で打てなかったりしてたけど、その気持ちはすげえわかるんだよ。やっぱ試合出ても活躍できない時とか本当に萎えるし、自分がイライラするし、うん、なんかすごい今のテッタの気持ちが分かった上で、あテンション低いんだなってのすごい分かってたから、なんか今こうやってね、シーズン超えて打率とかも上がってきてるけど、まあ本当に今テッタが言った通り試合出れるだけでありがたいし、で本当に支えになったのがその、まあ、動画上がって、まあ、テッタが一番下の台で頑張ろうって、まあ、レギュラーね3人で勝ち取りたいとか、本当にその言葉が俺がね言われてすごい嬉しかったし、お前のおかげで、うん、頑張ってこれたっていうのも本当に一つあるから、ちょっと逆の立場じゃないけど、今俺が 出させてもらってる立場だからちょっと言えるけど、3人で頑張りたいよねっていう、それは間違いないそれこそ、ね、内野手、まあ、今俺セカンド希望してるからさ、セカンド俺ショート楽器サードテッタったらもう内野のさ主軸のところをさ一番下の台で守れるわけじゃん、うん、まあ、そしたらもうねずっと夢に思ってたことができるわけだし、それこそそれで日本一とか取れたらもう俺満足だし、もう夢でしかないことが今、ね、現実今やればできるから起こせるから、俺たちでちょっと勝ち取るしかないのかなと思ってるから、
だからこそ、うん、こうやって話したりできるわけだから俺たちはさ、一番下でちょっと頑張っていこうなっていうのを伝えたかったな、うん、俺は。めちゃくちゃいいやつぶるじゃん、鍋。いや、えぐい。当たり前でしょ。まあ、鍋のね、言ってることも正直、全然、まあ確かに、俺もね、去年までだったら1選手だったから、やっぱりね、仲良くやりながらも、そんなにグラウンド立ってみて、自分の結果っていうのが、やっぱり一番最初に多分みんな来てることであるし、それがやっぱレギュラー争いだし、ではあって、で、今ね、こうキャプテンになってからは、自分の結果を考えてる余裕がない、正直。ただ、それはキャプテンのやる仕事ではあるし、それは任されたから1年間やるっていうのを決めてるんだけど、で、テッタさ、さっきさ、まあ、戦力外に、なったらそれはそれでっていう話ではあったとは思うんだけど、前回の戦力外の動画見てもらったら分かるとは思うんだけど、まあ、戦力外は気にしてないっていう話だった。それはただピッチャーだったからってさっきも言ってくれたけど、ただやっぱり戦力外ってみんななりたくない気持ちでやってるし、絶対このメンバーでずっとやり続けてたいっていうメンバーが集まってると思うから、まあ、そこに対しては戦力外になっちゃうかもなっていう感じじゃなくて、9月まで俺は戦力外にならないとか、やっぱりずっとね、正直俺が入る前も千葉兄弟で2人でね、岩手から成り上がってくるって話でベイちゃんも入ったと思うし、わざわざ引っ越してきたと思うし、でそういった夢をまあ簡単にはね、俺らも終わらせたくないし、一生ね、全員で3人でさ、こう盛り上げていけたら、逆に若い世代が入るまで俺らがベテランでね、居続けたいし、だからそのためにはやっぱりね、もう一回戦力外とか、戦力外じゃないとかじゃなくて、もう一回自分が引っ張るっていうのはやっぱり忘れないでほしい。もともとの選手の顔でもあったし、ベイちゃんって言ったらやっぱり千葉エーター、千葉テッタっていうのはあったから、俺もね、見てた時もそうだったし、だからもう一回その顔としての自覚を持ちながらやってくれたら、おのずと結果はついてくると思う。テッタはどっちかっていうと、言葉で言うのはね、嫌いだとは思うし、言葉で語るっていうのは難しいと思うから、だからこそプレーで語れるように、できるポテンシャルもあるしさ、技術もあるから、そこはもう一回本気で3人でさ、日本一に目指して、まあチャンネル登録も大事だから、そこはね、両方とも取りながら達成していく、そこは。そのガッキーがね、いろいろ言ってくれたと思うけど、本当にガッキーはキャプテンっていう重役もあるし、でそれでプラス自分の個人の成績も気にしないといけないっていう、多分一番この中できついのはこいつなんだよね、ガッキーなんだよ。俺たちも出てプレーしてさ、活躍すればね、結果も残せるわけだし、多分深い思いしてるのはガッキーだから、それからガッキーから言われて、ちょっとお前はどう思った本当に。いや、まず鍋がそれこそなんか俺が言った言葉を、うん、なんか染みたのかな、うん、染みて、まあそういうのを言葉を自分の中に残しながら今レギュラーっていうのを取ったりしたっていうのも鍋の口からちゃんと聞けたし、うん、まあ西垣は西垣で今キャプテンっていう立場になって考えることが増えたっていう、うん、まあまあそこはね、全然別に俺もやりますって言ってやってるわけだから、うん、全然そこはね、気にしないでいいんだけど、まあやることが増えたりとかっていう感じで、まあ同世代の中ではまあ一番大変なのは西垣だっていうのをまあ認識できた、うん、だからなんかやっぱ辛い時って自分が一番大変だって、うんね、自分が一番めちゃくちゃわかる。なんでこんな辛い思いしないとダメなんだろうとか、うん、なんかそういう気持ちになっちゃって、なんか自分がっていう感じになっちゃってたのね、うん、でもこうやって西垣だったり鍋だったり、まあ、同い年が勇気づけてくれたりとか、1年間一緒に頑張ってきた同い年からいろいろ話も聞けたし、西垣にはそのベイちゃんの顔だみたいな感じでも言ってもらえたから、また1年目のあの時、まあ、ペイちゃん受かった時の感情に戻してまた医師から頑張りたいと思います。もう変な話、新しいテッタでいいんじゃない。結局今 YouTube もさ、エイトさんともやってないし、だから今まではね、エイトさんの後を継いでって感じでは自分の中では思ってたと思うけど、もう一回その千葉テッタっていうのを今から新しく、俺も新しいし
正直俺がねキャプテンになるって多分誰も思ってなかったし、これからキャプテンになったからって自分の、ね、行動も絶対変えなきゃいけないから、まあ、ある程度変えてはきてるなっていうのは自分の中で感じるけど、そうやって変えていくっていうのも悪くない、感じ的には。今まで自分が楽してたからだなっていうのももう一回考えると、好きな時にさアップしてなんか他の人を気にせずね喋ったりとかして、今はそれができないっていう言い方じゃないんですけど、ないんだけど、まあやらない、やっぱ見られてるって思えば自然と自分の行動も変わってくるから、だからね、テッタをもう一回新しく千葉テッタっていう一人で、兄弟関係なくもう一回一人で顔として頑張っていける才能もあるし、ね、キャラも花もあるから、そこはもう一回頑張っていこう。まあ、鉄兄がね、テッタ内野手で使ったらもう輝いて見えたってトライアウトの時点で言ってたし、まあ、それこそずっとキャッチャーやってきて、お前がショート守ってるときってすごい楽しそうに守ってるのも間近で見てるし、何回も言うけどガッキーもね、お前ポテンシャルすごいあるし、守備で本当に輝いて見えてるし、良さはあるんだから、そんなポジティブに捉えることだけを次からは意識して、新しくね、自分でもしボンドとかしても打てなくても、いや俺まだ試合出れてるから次打てばいいじゃんみたいな、そこをねちょっと変える意味でもポジティブって大事だと思うから、3人でね助け合って、うん、盛り上げてこう、ベちゃんを日本一は取ろう、日本一は取るよ、これがまた次は日本一取った時に頑張ったって感じで、そうだな、3人でまた動画撮ろうな頑張ろう頑張ろうな、テッタ変わりますって感じかな。けど俺らも同じ歩幅でこうついてくから、そんな一人に、ね、なったって気にせず、まあ、今まで声かけれてなかったから、うん、ね、テッタを一人にさせちゃったっていう部分は、ね、キャプテンとしてもあるけど一同級生としてそれは感じてるから、うん、だからそこは俺と鍋が申し訳なかった。こんな感じでめちゃくちゃ考えるじゃん、そう、ね、いろんな人を見てさ、人の目を気にするじゃないけど優しいからさ、うん、だからどうしても考えることが多いっていうのはあるから、どっちかっていうと俺らはテッタのその言ったことに肯定するからですね、うん、そういった方向性でいくから、もう何も恐れず、何もね、ピッチやりたかったらやればいいし、野手やりたかったらやればいいし、ただその一つ一つの言葉に責任さえ持ってくれればチームとしてはね、最高の形でね、つけるし、筋通せ流して、うん、頼むよ、本当に。何これ、ベースボールダウンで買ったんですけど難しすぎて使い方分かんない。これ俺使ってるよ。これどういうやつなの？自分の骨格に合わせてその人に合った形になるエルボーとフットがある。え、嘘、うん、自分の形に合うの？何それ。逆に言うとその人のものになっちゃうから他の人はもうそれつけたら変な感じになっちゃう。これつけてから30分ぐらいかかるやつ、これ買ったの？買いました。意味分かって買えやお前はえ、これどこで買ったの？ベースボールダウン。ベースボールダウン、家帰った時に一人でこう、まあ、悩んでるっていうか、こう考え事とかしたりしてたんですけど、まあ、自分が結果出なかったところで、まあ、他の選手は別に何とも思ってないだろうって。で自分も、まあ、戦力外はもう目に見えてんなとかって思ったり、まあ、一人で考えたりはしてたんですけど、まあ、西垣と鍋がすごい勇気づけてくれたりとか、見捨てられてないっていうのをちゃんと二人の口から聞けたので、自分もそういう気持ちは一切なくして、西垣と鍋と同い年で活躍したいなっていう気持ちになりましたね。その戦力外だったりなんか見捨てられてるっていう気持ちはもう一切なくなって、そこは吹っ切れました。それはありましたね。それこそ最近の試合は西垣と、鍋が試合出て、どっちもバッターとして結果残したりしてたんで、同い年として嫉妬はしてたので、結構その2人のことは気にしたりはしてましたね。まあ西垣にもさっき言われたんですけど、まあテッタは、まあ A、 まあお兄ちゃんの A だとセットみたいな感じで思ってるところがあるから、で今はもう離れ離れっていうか、まあベイちゃんっていうチームで一緒ではいるんですけど、住んでるところももう離れてるんで、まあ、そこは兄弟ってよりかはもう千葉テッタ、千葉エータとして別々で活動した方がいいみたいな
言ってもらえて、だからなんかまあ離れるとか突き放したとかそういうのじゃないんですけど、自分の中でももうエータにくっついてたいとかっていう気持ちもなんかめちゃくちゃ強かったんだなって、西垣のその一言でそれを実感できたんで、2年目はまあエータから少し離れて千葉エータ千葉テッタっていう感じで活動して、で千葉テッタという名前で活躍したいなって思いました。今日は YouTube コラボになります。まあ、今日は何するかというと、はいはい、ちょっと向こうと明中に、はい、米ちゃんの本音を聞いてみよう。で私は思います。参考になります、ありがとうございます。やばい、そういうとこまでもうさらけ出して俺はいいと思ってて、